を洗おう、きれいに手を洗おう。外から帰ってきたら真っ先に手を洗おう。時間かけて丁寧に洗って安心、きれいな手。うがい手洗いお風呂、清潔大切、くしゃみせきマスク袖かハンカチを使おう。ウォッシュウォッシュウォッシュ手を洗おう。ウォッシュウォッシュウォッシュうがいもね。手を洗おう、こまめに手を洗おう。めんどくさがりな僕も私も気をつけよう。みんなの命のために気持ちを引き締めて希望を持って。うがい手洗いお風呂、清潔大切、くしゃみせきマスク袖かハンカチを使おう。ウォッシュウォッシュウォッシュ手を洗おう。ウォッシュウォッシュウォッシュうがいもね。ウォッシュウォッシュウォッシュ手を洗おう。ウォッシュウォッシュウォッシュうがいもね。さあ手を洗うよ。まずは石鹸を泡立てて指の間をシュッシュッシュ。次に手の甲もシュッシュッシュ。爪もきれいにぐるぐる。親指、人差し指、中指、薬指、小指一本ずつ丁寧にくるくる洗うよ。仕上げはあわさんありがとうで手洗い終了。水でその後流します。